第1回ハセマリチャレンジ罰ゲーム執行。はい、どうもチョスです。というわけで今回も8年やっていこうと思います。ということで、前回の動画、第1回ハセマリチャレンジ見ていただけましたでしょうか。はい、ということで、そちらですね、見事に外しましたので、私今回罰ゲームということで動画7本上げるまで、名前変更ということでやらせていただきます。ということで事前に皆様から罰ゲームの名前をいただきまして、結構来ましてですね、何個ぐらい来たこれ。はい、ということでこちらですね、はい、こんだけ結構来たよね。1,2,3,4,5,6,7,8,9,10,11,12,13,14 件もいただきました。ありがとうございます。ということで、この14件の中から、決めていこうということでございます。もしコメントくれてて反映されてないっていう方はちょっと僕が見逃してるか、 YouTube 側が勝手に、なんか非表示にしてるか、期限過ぎてるかのどれかなんで、まあそれはそれでごめんなさいということで、今回はねこの、14項目の中から、ランダムで決めていこうと思いますのでよろしくお願いいたします。はい、ということでちょっとリスト見る？はい、こんな感じでございまして、はい、ちょっとねもう長すぎて長すぎてね、映ってないのとかもあるんですけど、まあちょっとおのおの見てください。まあみんな皆さんね、ふざけた名前、書いていただいてありがとうございました。はい、ということで、引いていきましょう。ほい、引いていきましょうってガチャみたいに言っちゃったけどはい、ああそうや、今日朝ちょっと待って、どうせならハセマリのあれにしとくか。そういや今日ね朝ログインしましたら新しいログボ来てましたね、こちら。はい、いわゆる月島ね、来るらしいですね。はい、多分この動画が上がってる頃にはどうやろもう来てるかなと思うんですけど、はい、まあちょっとこれもね楽しみですよね。まあちょっとUR 来すぎみたいな感じで思う方結構いらっしゃるかと思いますけど、まあ確かにねちょっと最近UR来すぎなんですよ。まあ僕は全部追ってるわけじゃないんで別にいいんですけど結構コンプリートしようと思ってる方々は結構大変ですよね。はい、ということで、まあそれも楽しみにしつつ、とりあえずこれ引いて、この後の動画から7本ねは、その名前になりますのでよろしくお願いします。ということで本当に皆さんたくさんのね変なあだ名ありがとうございます。じゃあ行きます。よし、行きましょう。よろしくお願いします。ほい、さあどうだ、何になる。はい、たそがれより祝福を受けし者チョスザスリヌーケーになりました。はい、ありがとうございます。ということで、今日から僕はたそがれより祝福を受けし者チョスザスリヌーケーです。よろしくお願いします。ということで、この次の動画からこの黄昏より祝福を受けし者チョスザスリヌーケになるし、ツイッターの方もですね、黄昏より祝福を受けし者チョスザスリヌーケになりますんで、よろしくお願いします。あ、よかった、まだ嫌やけどチョスっていう名前が入ってるんで、あ、チョスはふざけてるんやみたいなのがねわかるんで、いや、よかった。いや、でもね今回の、この皆さんいただいたんですけど、結構ねチョスっていう名前を入れてくれてて、あ、皆さん優しいなと思ってました。はい、まあ何名か全然関係ないね方もいたんですけどそれじゃなくてよかったなということで、いやー、まあでもちょっと中二病ちょっと痛いやつやなチョスザのザーだけカタカナやし、黄昏とか言ってるし、受けし者とかも結構中二臭いですよね。はい、ということで、今日から私は、黄昏より祝福を受けし者チョスザスリヌーケになりましたので、よろしくお願いします。はい、なので、どんな感じになるのかな。はい、どうも、ちょっと待って、これ言いづら、ちょっと待ってや。はい、どうも、黄昏より祝福を受けし者、あ、やべえ、滑舌が終わってたら無理やこれ。はい、どうも、黄昏より祝福を受けし者チョスザスリヌーケです。というわけで今回も8年やっていきたいと思います奇名ですね、これは。だいぶやばいな。だいぶ痛い名前になっちゃった。まあでも仕方ない。これも罰ゲームなんで。ということで、ね、動画7本上げるまではこれなんで。まあ少なくとも1週間、まあ、1、2週間は
これになるんじゃないかなと思いますので、この期間を皆さん楽しんでください。あとあれですね、あのレアチケットスカウト、次回はですね、まあ、もうちょっと期間空けようかなと思います。そんなにポンポンやってまた出なかったら僕また罰ゲームで、ちょっと僕のメンタルが持たないんで、あのちょっとこの、罰ゲームが終わってちょっと期間空けてからもう一回、だから年内にあと1回ぐらいかな、 1,2 回、まあ1回かな、うん、ぐらいやと思っといてください。はい、でまたそこで50連してっていう感じでやっていきます。でその間にまたチケット貯めてっていう感じでやっていこうと思いますので、皆様よろしくお願いします。ということで、まあだから多分この動画の次の動画はおそらくね、最新情報をまとめやっていこうと思いますけど、あそこでね、あの黄昏より祝福を受けし者、ちょザスリヌーケットしてやっていきますので、よろしくお願いします。ちょっとね早く言えるように、あの練習しておきますね。はい、ということで、皆さん、あのたくさんのねコメントありがとうございました。また次回もね、まあでも次どうやろうな、あの名前変更じゃなくてまた違う罰ゲームにしようかなと思ってますので、あとね、なんかあの罰ゲームこういうのどうですかみたいな案もありましたらね、あの教えてください。ちょっと僕だけの頭じゃね、罰ゲーム何したらいいかっていう、あの思いつく限界があるんで、皆さんよかったらあのこういう罰ゲームどうですかみたいな、あの書いてくれると、あのいいヒントになりますので、あのよろしくお願いします。ということで、本日はこんな感じで終わっていこうと思います。はい、ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、高評価の方よろしくお願いします。ツイッターもやってます。ツイッターは概要欄に貼ってますので、ぜひフォローの方よろしくお願いします。ということで、また次回の8内でお会いしましょう。以上、チョスミナミスイスさんの、黄昏より祝福を送るしもの、チョスダスリヌーケでした。あ、ここも変わるか、最悪や。バイバーイ。